本日 JR 神戸線桜宿川芦屋間の踏切にて遮断棒が折られていたため速度を落として運転しておりました。その影響を受け19時50分発通電車の米原駅は現在19分遅れで京都駅付近を走行しております。当駅には20時9分頃到着を見込んでおります。ご利用のお客様には内変ご迷惑をおかけしますことをお詫び申し上げます。電車到着まで今しばらくお待ちください。